벌써 데뷔를 안 했어요. 저 때 9살. 얼마나 귀여웠을까? 안녕하세요, 다옹입니다. 今日は TWICE のジヒョウさんと MC の方のやりとりから韓国語を勉強してみましょ 근데 벌써 데뷔를 안 했어요. 근데 벌써 데뷔를 안 했어요. 근데 벌써 데뷔를 안 했어요. 그런데 왜 원더걸스에 데뷔를 안 했어요? 그런데 왜 원더걸스에 데뷔를 안 했어요? はい意味はところでなんでワンダーガールズというグループご存知ですか？はい、そのワンダーガールズにとして、デビューはなぜしなかったんですかというふうに MC の方からチヨさんが聞かれています。그런데 왜 원더걸스에 데뷔를 안 했어요? 데뷔韓国語はデビューと発音します。ここでちょっとポイントはクロンデのところでのクロンデなんですが、こう話を切り替えるときに使う言い方ですよね。はい、ぜひ、使っていただきたいと思いますので例文を紹介いたします。ところでここはどこですか? 그런데 여기가 어디예요? 그런데 여기가 어디예요? ところでいつから韓国語の勉強されましたか? 그런데 언제부터 한국어 공부하셨어요? 그런데 언제부터 한국어 공부하셨어요? ところでどれぐらい韓国で住みましたか? 한국에住みましたか? 그런데 얼마나 한국에 살았어요? 그런데 얼마나 한국에 살았어요? ところで、なんで韓国語の勉強を始めたんですか? 그런데 왜 한국어 공부를 시작했어요? 그런데 왜 한국어 공부를 시작했어요? ところで、この間、頼んだことはどうなりましたか? 그런데 얼마 전에 부탁한 건 어떻게 됐어요? 그런데 얼마 전에 부탁한 건 어떻게 됐어요? 저 때 9살. 저 때 9살. 저 때 9살. MC の方がところでなぜワンダーガールズとしてデビューをしなかったんですかと聞かれた時ジヨさんが저 그때 9살이었어요. 저 그때 9살이었어요. と答えています。意味は私その時9歳でしたと答えています。はい、まだ、年齢がとても、若かったのでデビューができなかったということなんですね。9歳だったということなんです。はい、皆さん何歳の時の数え方はこういう数詞をつけるのを気をつけていただきたいと思います。1살、2살、3살、4살、5살、6살、7살、8살、9살、10살ぜひ覚えておいてください。ではここで何々でしたのここは9살이었어요になっていますよね。はい、何々でした名詞プラス何々でしたは였어요と이었어요 받침があるかどうかでどちらかをつけていきます。ではこの何々でしたの練習もしてみましょう。試験の点数が80点でした。시험 점수가 80점이었어요. 시험 점수가 80점이었어요. 아니가 의사상でした. 오빠가 의사였어요. 오빠가 의사였어요. 昨日が私の誕生日でした. 어제가 제 생일이었어요. 어제가 제 생일이었어요. それは嘘でした. 그건 거짓말이었어요. 그건 거짓말이었어요. その人は東京出身でした. 그 사람은 도쿄 출신이었어요. 그 사람은 도쿄 출신이었어요. 얼마나 귀여웠을까? 얼마나 귀여웠을까? 얼마나 귀여웠을까? 私はその時9歳でしたと答えたジヨさんについて MC の方が얼마나 귀여웠을까? 얼마나 귀여웠을까? と話しています。はい、意味はどれだけ可愛かったんだろうという意味になります。はい、9歳のジヨさんのことを想像して MC の方がどれだけ可愛かったんだろうと話しています。ここの表現もぜひ覚えていただきたいんですが얼마나何々을까 얼마나プラス形容詞を過去形にしてそこに을까をつけることによって、どれだけ何々しただろうどれだけ何々しただろうという表現になります。一緒にセットでぜひ覚えてください。では例文を紹介いたします。どれだけ良かっただろう얼마나 좋았을까 얼마나 좋았을까 どれだけ綺麗だっただろう얼마나 예뻤을까 얼마나 예뻤을까 どれだけ嫌だっただろう얼마나 싫었을까 얼마나 싫었을까 どれだけ辛かったんだろう얼마나 힘들었을까 얼마나 힘들었을까
どれだけ悲しかったんだろう。얼마나 슬펐을까? 얼마나 슬펐을까? どれだけ幸せだったんだろう。얼마나 행복했을까? 얼마나 행복했을까? 근데 벌써 데뷔를 안 했어요. 저 때 9살이었어요. 얼마나 귀여웠을까? 本日のレッスンが良かったなと思う皆様、ぜひいいね押してください。そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。次回もお楽しみに。안녕。